しょよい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 しょ、こんばんは。眠たい、ねえ眠たい、寒い日さん眠ます、ありがとう、キャキャこんばんは、みんなみんな今日もお疲れ様だよ。えらいえらいしてあげようか。ホテトのさがじくろっぴかいがいす、えらいありがとう。私がえらいえらいされた。なんか曇ってるかな。キュッキュッ、あ、合わないかも、曇ってないか、そう見えるだけか、光で。ほう、合わない。え、なんか曇ってる気するよね。ピントが合ってない？うん？あ、おてたさん息返りやった。なんかティッシュ。あら、おばちゃんお疲れ、ありがとう、おつおつおつ、ティッシュで拭いてみようと。ググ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 グ、パ、どう？変わった？これ以上はできません。これ以上は多分光の問題です。はい。かわいいって。かわいいでしょ？あら、カールさんラブレッド、ありがとう、ラブー。皆さんの驚きの白さゆえ、確かに私がちょっと白すぎて発光してしまっている可能性があります。そういえば日傘デビューをしました。私は昨日かな、昨日から日傘デビューをしております。白のフリフリの日傘をさしてたら私です。お嬢、お嬢日傘をさしてふふって歩いております。よろしくお願いします。最近日差し強い、本当に強い。今日も、今日もやばかったね。今日はね、すごい照ってたよ。うん、めっちゃ晴れって感じ。会えるかな。まあ野生のひなちゃんはなかなか見れませんよ。うん、私はなかなかそんな外に出ませんからね。今日は仕事のために外に、あと用事があって外に出てたんですけど、嫌だーと思いながら外に出てました。焼けるーってふふふ朝ぐらいに出た外は、最近よく着てる、なんだ、ジャケットか、ジャケット、白いジャケットを着てたんですけど、暑って思って、夕方、昼、夕方くらいに出る外はこの何も着ない状態で出ました。今年初アウターなし、テクテクしました。夜はいいかも。そう、夜はねアウターあってもいいんだけど、昼はすごく暑いですね。うん、ジャケットいらなかったって思って、夕方出るときはもっとジャケットでも長袖。うん、ねえ、本当に最近まで寒かった。
もうあっという間にあったかいんだからびっくりよね。好きなディズニープリンセスがいたら教えてください。なんだと思いますか。うん、サッカー始まった。いいな、熱中してるの。もしかしてラプンツェル、いいね。アリエル、いいね。私は実はアリスが好きですなんかプリンセスかどうかと言われたらプリンセスじゃないかもしれない。アリスってどうなんだろう。プリンセスじゃないのかな。私はアリスが一番好きです。好きなぞ好きなぞ。確かにアリスには王子様がいないからな。ダメか。ダメか。ってなるとまあ王道にシンデレラが好きかもしれません。うん。なんか物語として一番好きです。シンデレラが。うん。かわいい。私もかぼちゃを馬車に変えて、なんかネズミだっけなんかを馬に変えて、シャラランってドレスアップして、武道館に行って、王子に恋されたい。うん、やっぱシンデレラが一番物語的に好きです。はい。ピミデバビデブー。うんうんうん。第一プリンセス。第一プリンセスピュアな祖として、まあ前世そうだったかもしれませんから、みんな、うん、うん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 。武道会かっこ公演で王子かっこ俺たちに恋されることだけを実現してマジか。まあ確かに公演実質武道会だと思ったら、私たちはいろんな王子たちをちょっと翻弄しているかもしれないガラスの靴履くんでしたっけ。なんか24時を超えたらその魔法が溶けちゃう、キラキラなプリンセスじゃなくなっちゃうんだけど、それで王子と別れる時に慌ててね行くの、キャーって言って慌てて、もう私は魔法が解ける前に王子から離れないと、キャーってなって、でガラスの靴が一個脱げちゃう。でももう時間ないからキャーって急いで逃げていくんです。でそれで王子はこのガラスの靴のサイズが合う姫はどこだって探すんですよ。うん、そういう話です。うん。そう。白雪姫とオーロラ姫みたいに真実的な王子様から真実の愛のキスを受けて目覚めてみたい。真実の愛のキス
そんな呪いにかけられたくないですけれど。はい、普通にそんな呪いにはかけられたくないですけど。ここで真実の愛の定義が問題となる。うわー出た、難しい問題ですね。それに関してはなんかいっぱい LINE が届く。どうしよう、今仕事の LINE は見れません。カエロさん結婚してありがとう。結婚、うん、私の真実の愛の定義は一途に思うことです。なんかその人を思って全部行動できることです。はい、見ていいよ、見ません。なぜなら私は今みんなとの時間を大切にしているからだ。うんうん、死後はなんか深い話してる。真実の愛について、うんうん、真実の愛は DD には厳しい。難しいか、あー難しいだろうね。うん。えらい、えらい。いや、普通に私はみんなとの時間を過ごしたいだけだ。永遠の一途さを求める。そうだね、もう真実の愛ってなったらさすがに永遠の一途さを求めるかも、一途さを求めるかも。うん、今しか過ごせないからね、ありがとうって。こちらこそありがとうね、時間をひなちゃんと一緒に過ごす時間作ってくれて。そう、でも本当にその人のために行動できることが私真実の愛だと思う。だって浮気とかもその人のことを思ったらできないはずだから、その人のことを思ってやれることが私は真実の愛だと思っております。うんうんうん、ね、みんなは真実の愛を見つけてるのかい？嫌がることはしないよ、本当に愛してるな。本当にそう。まあ愛じゃなくてもラブはいっぱいあっていいと思いますけど、私、うん、好きなものがいっぱいあることってとっても素敵なことだと思うので、その真実の愛なんていうものを見つけるのはとても難しいですけど、ラブ好きっていうものはいっぱいあっていいと思います。うん、やっぱりライクもあるしね、ラブじゃなくてライクだってありますから、この世界は。ラブじゃなくてライクも大切にしましょう。なんて言ったって人生一度きりなので、うん、してあげることは誰にでもできるけど、しないっていることは愛がないとできないらしい。
なんで？私しないよ。そんな好きな人に対してしないなんてしないよ。山口卒業公演申し込みましたって嬉しい。卒公もね、もうあと2週間後ぐらいですから。楽しじゃないけど20日会いたいから埼玉から見に行きますって嬉しいです。そんな楽しじゃなくても見に来てください。好きでいてくれてるならね、ぜひ。いやいや、夏がほんまに楽しみすぎて用意するのも楽しい。嬉しい、そう言ってくれて。図工の見応えはありありだと思います。はい、友達にも初回というのは見来てほしいって言ったよって。嬉しい、言って言って。そろそろ初回の準備しないとな。みんなしてね、ちゃんと忘れ物しちゃダメよ。じゃあラブすぎて神さんへのラブが行けない子。って感じですね。卒コン知り合いの亀子を二人招待しました。あら、偉いね、みんな友達やら友達やら知り合いやらを招待して偉いよ。日本一点ってすごい、それはすごい。サッカー実況が入れてくれるんだね。嬉しい。まあ確かにアイドルの私を見れるのは最後なので、ぜひとも来てって言っといてください。まずの可愛い写真たくさん撮ってもらえた子で撮ってもらおう。いっぱい撮ってもらおうぜ。カメラ2台体制で行くね、強すぎる。ありがとうね。うん、私のその写真保存できるかなっていうぐらい私も保存するんで。スマホの容量がほぼそれ。うん、あら、ツッキーさんタワーありがとう。ひなタワーがたったわ、ありがとう。消し消し、なんかうまく消せない今日。このホワイトボードちゃんもさ、使いすぎてさ、なんかもうちょっと黒いんだよね、常に。常にちょっと黒いんだけれども、なかなか使い古しております。どこだ、ペンはどこ、あった、キュポン。
ホワイトボードさ使ってタワーのお礼書いてる人少なそう今思ったけど、なんで私は始めたんだろうこれを。何書こうかな。悩む。久しぶりにひよこを書いとこう。よっこいしょえ、そう、黒板使ってたこともあるの私、よく覚えてる。ででん、ダッキーさん、たまありがとう首がこれ以上いかないよ、よいしょありがとうこっち、こっち、こっちならいける。ありがとう。ちょっとなんか椅子の位置がこうなる。ひよこだらけ。チョークで書いてたの、そう、チョークで書いてる時期があった。うん。今日は3匹のひよこ、3匹の子豚ならぬ3匹のひよこ。ピヨピヨだよ。レモンイ誰と誰と誰、名前はない。ひとよとこかもしれん。ひーくん、ようくん、こうくんひーくん、ようくん、こうくんです。よろしくお願いします。あら、お誕生日席で全力コールするって嬉しい。お誕生日席もね、最後お見送りあったりするのも嬉しいし、そのドレスのね取って出し写真とか、なんだっけ、ビップパスだ、ビップパスめっちゃ可愛いよ。今回卒コンロゴも可愛いのでね、とか、あ、卒コンロゴのあれも缶バッジももらえるんだ。まだ見せちゃダメだよね多分ね。グッズもらってるんだけど、卒コンのなかなかねまだ発表されておりませんので、ちょっと見せれましょう。今週末なの信じられわかんの、ちょっと本当に信じられない。こんばんは、仕事預かはいけないけど5月1日駆けつけたいって、これなの来て卒業公演でね来てくれたら嬉しいですけど、
今週末はやばい。うん、なんかレッスン場レッスン場借りて練習しようかなという気持ちにもなってきた。え、結構バカでかい全身鏡あるんですよ家に結構な、あの多分サイズちょっと間違えたぐらいでかい鏡あるんですようちにね絶対にこれサイズちょっと間違えてるんだよなっていう鏡が今ここにあるんですよ。でもなんだかんだ使ってきたんですよ今まで。コンサート前の自主練は、うん、初公演のね、初めての公演の時の自主練はこの鏡をなんだかんだ使ってきたけど、さすがにレッスン場借りてレッスンしようかなっていう気持ちになってきてる。そう、なんかねこのでこのこのここにあるでっかい鏡は、いやこれを置いたら私は家でちゃんと見えるみたいなちゃんと練習できると思ってその時買ったんだけど、なんか今考えたらつってかすぎてるいや本当に東京には持っていけなさそう。いやいけんやろうな、うん、いけるか、いや無理だろうなだって私もう覚えることないもんもうこんなでかくなくていいもんな別にレッスンすることないもんこれいらない、そうやって考えたら面白すぎるねちょっと何センチなんやろこれ、測ってみてもいい？気になってきた、うん、私のいつも使っている自主練のこの鏡は一体何センチなのか、うん、横78センチこれ150までしか剥がれんのか、わからんわ。じゃあわからなかった、みんな150までしか剥がれるものがない家にうん、結構本当にでかいんですよね、うんいや2メートル級、うん2メートル級 2.3 ぐらいだった気がする、ちょっとわかんないですけど、うんかなりでかいんですよ。ただそういうそれだけを伝えたい、うん本当に自主練してた大谷翔平選手があの踊っても自主練できるぐらいありますね。結構本当にでか鏡、うん、そう、ちょっと本当に大谷選手がちょっと一体何センチなのかわからないんですけれどでっかいっていう鏡でいつも自主練しております。うん、うん、卒業の時も使ってるよ。うん、昨日とかも使ってたの、全然確認のため。
そうなの、明日はね ST 法廷とチャンネルさんにねラスト出演してまいります。なんかちょっとお知らせもあるみたいなのでぜひ。うんうんうん、おーって、おー楽しみ、絶対見る、嬉しい。チリパのメールも送ったよーって、そう今日はチリパ収録だったんですけど、たくさんお便り読ませていただきました。明日は絶対定時で帰る。あら、ST チャンネル見てくれるのかーい。そう、天城府とかなんかいっぱいプレゼントもらえるらしいので、ちょっとワクワクしております。送ったのよ最近、これ欲しいって言って。でもほんと大変だった、なんか私欲しいものないみたいになる瞬間ある。そう、いざ聞かれるとめっちゃそうなの、なんかいざ聞かれるとえ、なんだろう、え、なんだろう、なんだろうみたいな、なんだなんだみたいな言いながら答えました。うん、みんなも聞かれてほしい、一回誰かに。なんか1000円台のもの、3000円台のもの、5000円台のもの、1万円台のもの、3万円台のものみたいな、一回みんなも聞かれてほしい。なんかえ、なんだろう、なんだろうってなる本当に。そう、どうしようどうしようってずっとなってましたが、無事決まったので楽しみ。欲しいのないのって言われても困るね。わかるよ。みんな何欲しいの今。あっちさん、ラメさんありがとう。ラブチ。うん。香水とか高いの欲しいかも。お、私も香水書いたな。ゆうちゃんからの好きが欲しい。ゆうちゃんからの愛。いっぱい送ってるんだけど、届いて。ちちゅう。仕事で使うバスケース。現実的でいい。ご褒美でかいな。それが誕生日にもらいな。お手紙、お手紙もらうと嬉しいよね。わかるよ。欲しいもの難しいよね。状況祝いに嬉しいものは、洗濯機。爆笑。洗濯機と冷蔵庫だけは手に入れないといけない。なのでちょっと洗濯機と冷蔵庫をお願いいたします。おもろ。
リアル、ほんとリアル問題血のほど現実的で、ほんとに血のほど現実的。まあ電子レンジもね手に入れてないの。うん、でもあるんですよ、ちゃんと誕生日プレゼントをもらっていない方にちょっとお値段しようかなっていう電子レンジくさ、現実的でくさ。ゲーミングチェアも欲しいでしょ。欲しいかもね。うんうん、欲しいかもね。確かにね、ゲーミングチェアあったらさ、ゲーム楽しくなるかな。パソコンの作業とかも楽になるかな。美顔器持ってるんよね、実は。おばあちゃんからもらった。配信もゲーミングチェアなら楽々できる。確かにね、今こういう丸いなんか丸いクッションみたいなやつに座って、ソファーのこのなんていうの、なんかこの部分にもたれかかって、私は配信をずっとしてきてけど、ゲーミングチェアで配信したらいいだろうね。確かに。ゲーム配信、ゲーム配信楽しそう。私意外とキャーキャー言うよ、うるさい私意外とあれだよ、煽りゲーマーだよ。うん、その相手最初ずっとクルクルしてそう、絶対しちゃうわーい。ねえエペ超いいそう、絶対言う。オールガイさん配信めっちゃ言ってた気がする。確かに桃鉄も私言ってたかな、言っちゃうんすよ私。わーきゃ言っちゃうんですよ。なんか何事も全力になっちゃうからやっぱりいいように言うと、ちょっと全力になってしまってテレビはワーキャー言わないかも。本当に、うん、めっちゃ泣けるアニメとか映画とかでも静かに泣くタイプ私もう自然と涙が落ちてくるみたい超静かに泣く怖いやつとか見ても私無なんだよね実は無の顔で見ちゃうふんみたいなたまに笑っちゃうけどふんぐらい小さい笑い。
無の境地のひなちゃん確かに珍しい、ポキーってしてる無のひなちゃん。怖いの無の顔すぐ自分かなりビクビク結構だからその家族とかで見た時に周りがビクビクしてるのを私はニヤニヤしてます今びっくりしてるな今怖いんだろうな。うん、怖いやつはなんかリアルな体験じゃないので、なんかその中で起こることなのでなんか大丈夫なんですよねなんか全然怖くなくてそう、うわーみたいな、うわーいたお化けぐらいの激冷静、うわーいたお化け、うわーすごいみたいお化けだーみたいな感じで見ちゃうので私。そう、なんかありえない展開起きて爆笑しちゃうことないめっちゃある、えみたいな、なんか最後のクライマックス結構爆笑系ですもんね、なんか本当にもう何それみたいなのが起きるんですよ本当に怖いやつって、え何それなんかお化けと戦うシーンは大体何それで終わる、え何それ待ってと思って、おもろ、うんうん、そう面白いよね普通に。20日亀戸籍から愛を届けまーす、嬉しい待ってまーす、亀戸籍も近く会いに行きますからね、いっぱい撮ってね、人間が一番怖い、本当にそうだよみんな。そう。私もたまにありえない妄想して人間って怖いなって思うもん。なんか例えばさ、こう通り魔の殺人とか起きてるニュースとか見たらさ、え本当に何なんだろうみたいな。本当に何なんだろうと思って、なんかこう。もし私が今日出かけるときにでも刺される可能性ってゼロじゃないんだろうなとか思って怖くなるもんね、怖、うん、なんで人間が一番怖いですよ皆さん、うんうんうん、そう、私新幹線に乗ってる時とか本当に怖いの、なんかその新幹線の時って寝てたりするじゃん、本当に大体寝てるのね、私もう無防備すぎてもう刺されても多分分かんないし、しばらくえってなるし本当にそういうの考えたら怖いなって思いますね、あまりにも無防備で本当に守られてなさすぎる空間で寝てる、うん、うんうんうん、そう怖いなって、しかも新幹線は別にさ持ち物チェックとかしないじゃん、だからもしさ爆弾とかさこう持ち込まれてもさ分かんないわけでさ、新幹線って怖いなと思いますね私は、うんうんうん、
グリーン車乗ったとって多分一緒よ。うん、だって移動できるもん移動できるもん。別に自由席の人がね、グリーン車の道を通ることは許されてるからね。うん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 、怖いんすよ。だからね、みんなはね、お化けよりも人間が怖いよ。うん、気をつけてね。グリーン車9号車目がおすすめ。なんで？飛行機乗ると離陸前に寝て着陸のどんどん起きる離陸前に寝ちゃうのいいね、早寝。うんうんうん、私飛行機あまり寝れない。うん、でも新幹線は一瞬で寝れる乗って3秒ぐらいで寝た時ある。私朝眠すぎて始発だと5時ぐらいに起きないといけんからさ、もう眠すぎて3秒ぐらいで寝たことある。私プシャーみたいな高速バスは寝ちゃう。わかる、バス私もいつも寝ちゃう。いや、いつもではないけど、あのなんかこう、例えば瀬戸内なんだけど、どっかで公演とかツアーしますってなった時に大型バスで行くことがあるんですよ。そういう時今本当に寝ちゃいますね。うん、朝早いしスピスピーって感じ。うんうん、もう修学旅行みたいなバスに乗って行くの楽しいよなあれ寝とるけど。たまにサービスエリアで買って食べてみたいな楽しいよな。うんうん、どっちは睡眠時間よ。そうだよね、5つ屋のバス配信めっちゃ楽しかったバスで配信したことある。確かにね、え楽しかったな、いろんなとこ行って。修学旅行じゃん。コーラさんレインボスターありがとう。キラキラン。すやすやだよね。新幹線のポイント貯めてるから東京行くとき使うね。いつかなって。ポイントを貯めてるの偉い偉い。
だけど、みんなと眠いよねって話してたら眠たくなってきた。うん。うん、寂しいな、やっぱり。わかる、そういうなんかみんなでバスで移動みたいなの結構楽しくて好きだったから、もう修学旅行みたいな感じ。そう、寂しくなってきた私も。やつの声が ASMR だから、私絶対 ASMR 向いてる声質だと思うんだよね。頼む。うん。本当に思ってる。こんばんは。ひそひそ話すの多分向いてる。もうすぐ1時間だよって。本当に今日何分から始めたんだろう。私50分とか、スプーン結局使ってないな。あ、50分からね。じゃあ45分ぐらいになったらランキング読み始めるね。うん、忙しい中ありがとうって。いいえいいえ、こちらこそ。もう残り少ないね、一緒にいれる時間を過ごしてくれてありがとうだよ。卒コンが終わったらね、もうちょっと長く、うん、配信できるかと思うので、ちょっと卒コンが終わるまでは待っててください。長時間配信ちょっと待っててください。うん、確かに卒コンの解説配信しよう。絶対絶対にするんだ。うん、自分たちのために頑張ってくれているので。そうだよ、もう本当に四六時中みんなのことを思って私は卒コンに向けて頑張っております。ねえ、今後はちょっとさすがにめちゃめちゃ卒コンに対して語ると思って、もう一日じゃ足りない、2日に分けて語るかな。長時間で。もう2日でも語りきらんかも。3日ぐらい長時間配信で語ってやろうか。45分、あ、ほんとだ。じゃあランキング読むね。13位、花ちゃん大好きな祖。12位、あっこちゃん愛を愛をなんだもっとあげるねって。いっぱいちょうだい。ああ、ランキングがちょっともう一回読むね。13位、花ちゃん大好きなそ。12位、まことさん、まことさんのことが好きなさん。11位、横綱くんのことが好きなしゃん。10位、ゆてぃさんのことが好きなそう。ドリンさん、4号は電車止まってて泣いてるけど癒されたさ。泣いちゃう。
早く帰れるといいね。ハチゴラさん、ゴラさんのことが好きなさ。七位おばちゃん、ガンガンひなこん結婚。六位さむきさん、つつって何、真実ない、かっこ永遠卒業まで全力のひなお嬢大好き、任せて、真実ない私が教えてあげる。すごいもちもちもちさん、ずっとずっと好きなそう、いいのもないよ。嬉しい。かずきくん、かずきくんのことが好きなそう。さあ、やってたんだ、坂道グループイコール生きがいさん、今日例のもの送った、お楽しみに。あら、ありかな。ニカルさん、イナちゃんからお手紙欲しいな。お手紙ね、何回かなんかそういう企画でなんかあげたことあるけど、マルチみんなにあんまないもんね。卒業の時にあげようかな。ステイチがトロロロパパーン、ザッキーさんです。ひなのことが好きだから、この地球上の誰よりも、あら、これからもいろんなものがこの地球上に生まれたとしても一番好きでいてね。お疲れ様でした、ゆっくり休んでね、ありがとうねー。うんうん、あっ、2ははいどうぞってハート渡してるってこと。天才だ、それだ絶対。あーちょっとリップ転がしちゃった、面白い。うん、ちょっと天才でした。なるほどね、ということで本日もありがとうございました。見ていただき、卒コンまでなんとあと4日、驚き驚きの4日なのでね、ちょっと本当に全力でこの4日間を過ごし、うん、卒業コンサートももう今私ができる全身全霊全力でね、頑張っていきたいと思いますので、ぜひぜひ卒業コンサート広島ステールプラザ大ホールで開催されるんですけど、夜公演でね、あのまだ申し込んでないよっていう方、もういっぱいね演出とかもありますし、すごい楽しい感じのコンサートになってますし、瀬取りもめちゃめちゃいいと思ってますし、あの可愛い衣装も着るんで、あ、卒業ドレスも本当にもう世界一なので、ぜひぜひこちらの左のバナーから申し込んでね、待ってます。追い込み頑張れって、ありがとう、頑張るよ私は、うん、頑張ります。それではまた会いましょう。皆さん今日も一日おつぴよでした。またねー。おつぴよー。ちょっと今来てねー。